はい、皆さんこんにちは、フラワーアーティストシンです。今日はですね、こちらのね、ここにある画材、ちょっと見えないですかね、少し前ましでしょうか。この画材ですね、サンキライとかこのモンステラのね、大きい葉っぱ、それからオレンジ色の系統ですね、それからぐちゃぐちゃでした、アンスリウム、ハラン、これオンシジウムっていうランですね、それからこちらが唐辛子、そしてドラセナ、このようなね、花材を使ってこちらの器にね、こちらの器にアレンジメントをしていきたいと思います。今日のポイントはね、ここにちょっとこう垂れてますけど、この三キライをこう流してね、こう眺めるっていうか、花をね、こう肩流しにしたアレンジメントを制作していきます。なんかね、こういうアレンジメントっていうのは、雰囲気、その雰囲気がなくなっちゃうと素敵じゃなくなっちゃうんですね。だからいかにそのね、素材の持つ、花材の持つ雰囲気を壊さないでいけるかっていうところが重要なポイントになります。ではね、早速アレンジしていきましょう。どうぞ。はい、では早速ね、アレンジメントを始めていきます。まず最初に、こちらのね、大きいモンステラのね、葉っぱを刺していきます。はい、その次にね、もう早速なんですけど、このね、サンキライを刺していきます。でこのサンキライはね、これ見えますかね、ちょっとこう葉っぱがね、やっぱ傷んでたりするものが多いんですね。ですからこのまま刺しちゃうと美観を損ねてしまうので、やっぱ汚い葉っぱをね、こういう風に取っていきます。その時にこう実までね、落としちゃわないように気をつけてください。ただこれも葉っぱがね、通り過ぎると雰囲気がなくなるので、そのあたりに注意しましょうね。こんな感じですね。このような状態になります。はい、その次にこちらのね、シマハランをね、入れていきます。シマハランは今回はこう丸めて、でこの刃先をね、中に入れちゃうと雰囲気がなくなっちゃうんで、刃先を出した状態でホチキスで止めて刺します。このような状態ですね。そしたら次にこの系統を、もう、ね、今回は系統長く使わないので短く、このあたりポイントにね、して入れていきます。その時にいつも、お話ししてるんですけれども、少しね、こうマスにするときに少しこうやっぱアップダウンをつけながら、このようなアップダウンをつけながらマスを作っていきます。このような状態ですね。そしたら次にこのね、アンスリウム、これはね、ちょっとこうポイントでね、アンスリウムっていろんな曲がり方があるんで、曲がり方っていうか花のね、形があるので、もう一概にね、例えば僕がこうやって入れたら、まあ真似してね、作るときに
同じように真似してここに入れると、もしかすると逆さまに花がなってしまっている場合もありますので、このここに刺すアンスはね、例えばこういう状態であってもこういう状態であってもはたまたこういう状態であっても大丈夫です。一番ねこう花の綺麗なね向きにして入れてあげてください。こういう状態です。はい、次に唐辛子を入れていきます。唐辛子はこれもねこういうふうに実を重ねてマスな状態を作って、この系統の下あたりにね配置していきます。はい、そしたらこちらのドラセナ、このドラセナはね今回はパーツに分けて、このねどうしてもこう見るとこの後ろとかにねフォームが見えてる部分があるんですね。こちらを見ましょうか。こういうとこですね。こういうところにこのドラセナを丸めてホチキスでね、こう留めて、このようにファンデーションワークに使っていきます。はい、そしたら最後にこのねモンシジュームをポイントでね入れていきますけど、少しこう形をね整えて、ただそれモンシジューム折れやすいので、軽くねやってくださいね。はい、こちらで出来上がりです。で正面から撮ってみましょう。はい、こちらが正面です。結構ねこう肩流しって向かってね右にこうお花が流れてるのが分かりますかね。こういうような感じで雰囲気を作っていきます。ではね今日はこちらでこのアレンジメントは終了となります。はい、こちらのねアレンジメントはいかがだったでしょうか。結構こうなんですかね、そんなにね多くの花材を使ってないんですけど、大きくね素敵に見えますよね。こういう大物つなぐ大きいね面積の大きい花材のことを言いますけど、適材適所というかに使っていくと、なんですかね、細かいものをこういっぱい集めるよりも簡単に迫力のある素敵なアレンジメントを作ることができます。ですからこういうね構成なんかもよく覚えておいてください。ではね今日の講習をこちらで終わりたいと思います。でこちらのフラワー TV ではですね、皆様のチャンネル登録を募集しております。PC でねご覧になっている方はもう最初の頃からねこうチャンネル登録お願いしますっていうのがこう、うざいぐらいねこう出てると思うんですけど、そちらをクリックしていただくとチャンネル登録をするところに行きますので、そこでチャンネル登録をすることができます。スマートフォンの方は、そういう画面がね出てないからおいそんなの出てないよって思ってる人もいっぱいいると思いますけれども、この下のねリンクのところから、チャンネル登録をお願いしますっていうね、そこをクリックしていただけるとチャンネル登録っていうのが出てきますので、そこでチャンネル登録をしていただけるととても嬉しく思います。目指せ1万チャンネル登録者ということで、とりあえずこれ1万人を目指して今は頑張ってますので、ぜひね皆様のチャンネル登録をお待ちしております。それではまた次回お会いしましょう。
See you next time.